根本的なこの進む方向をですね、アベノミクスから変えるということは私はするべきではないということははっきりと申し上げておきたいと思いますし、円安がしばらく進行していた中において、悪い円安等々のですね、議論が出されているわけでございますが、この議論は私は間違っていると、こう思うわけでございます。そもそも金融政策をですね、為替政策のために配分をするというのは、これは間違っているわけでありまして、基本的にそれは。黒田さん、おどけて、見せていますね。黒田さん、強がって見せているのですね。黒田さん、本当は戸惑っているのじゃないですか？悪い円安じゃないって言って恥かきました。悪い円安に決まっていますからね。黒田さん、あんた泣いていませんか？黒田さん、私の胸で泣きなさい、気が済むまで。